感知器交換作動試験。今から感知器を交換して作動試験を行います。こちらの防火対象物さん、今誤報が出てますので、音響を明導させることはできません。したがって点検状況明導のセッティングができませんので、感知器を作動させて、感知器の発砲確認と、受信機で発砲区域の確認を行う形になります。古い感知器と新しい感知器。作動試験。感知器発砲。作動の点灯。